大雨の被災者を支援するため、県などは今日から義援金を受け付けています。先週、県内を襲った大雨では3人が亡くなり、土砂崩れや浸水など少なくとも125棟の住宅に被害が確認されています。県や日本赤十字社などは今日から被災者の支援に充てる義援金の受付を始めました。振込先の口座はいずれも佐賀銀行のご覧の口座です。期間は今年9月19日までで、義援金は自治体を通じて被災者に届けられます。また県庁1階にある受付には募金箱も設置されています。